結局雨キャンプになりました。めっちゃ薪持ってきたのにどうしよう。今回ね、これロッカさんのロケットくさびのロケット、これロッカさんの名前が入ってます。なんかこれが一番すごいよく割れるみたいで、わあ怖い。これちょっとできるか私ね。ここ、ああそうこういうの。おお、すごい綺麗に割れた。めっちゃ綺麗に割れた。気持ちがいい。よいしょ。ああ、こういうとこにやっぱり入れたら大丈夫。おお、すごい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 。ここも節があったかな。あ、でも節があったけど、なんだこれ。へそみたいな。へそがついてる。よし。よお、すげえ。何これ。こっちか。こっちか。ね。カチッと。収まりなさい。よいしょ。はい。きれい。いけんかった。やばい。寒くなってきた。わあ、怖い。燃えてください。しまいます。真っ暗になってしまいました。
ではお疲れ様です。1本目いただきます。乾杯。美味しい。寒。今日ね、焚き火でいろいろ簡単に料理できるように、もう時間もね、入る時間が遅かったんでね、いろいろもう作って準備して持ってきました。今からね、ちょっとね、この火をちょっと燃やしてるんだけど、よいしょ、これで凍ってるわ。全部ちょっと暗いから見えへんよね。これに500のお水を入れるんですけど、もうこれペットボトル500なんで全部入れてしまいます。で、めっちゃ痛い。久しぶりに泣いたわ。なんかもらったやつなんですけどね、それの残りで、なんかサウナの薪の残りで、お皮膚希望を出すのもめんどくさい。目痛い。頑張ってくれ。夏豚。ここから応援している。もう雨でびっちゃびちゃになってしまった。何もかもが。そう。ぐちゃぐちゃだよ。そんな時もあるわ。と思って、楽しんでいきましょう。じゃじゃーん。見えるくらい見えるか確か。はい。せせりをちょっと刺してきました。ネギとせせり。ちょっとね、ネギがなんか細い小ネギみたいなのしかなくって、もうそーっと刺してきたんで、こんな感じで焼いていきます。とりあえず2本でいいか。はい。これをすげえな、これ。焦げ。やった方がいいかもね。つかまれへんっていうか、飯盒いっぱい。いい匂いする。よし。ひっくり返した。もうちょっと頑張ってもらおう。よし。よいしょ。もうちょっと頑張ってください。もうちょっと煮込んで。ちょっともう今日ほんまもう何もうまくいかない。もうダメだこりゃ。今日は食べよう。あかん。汁なくなっとるし。大丈夫？あかん。出てこい。とりあえず。うわ。絶対焦げた。くっついとく。深いからさ、飯盒が。やばい。ここ。肉くっついて離れへん。ち。やば。これリベンジしなあかん。
リベンジやな、これ。大丈夫？まあまあまあ。まあまあまあ。なんとか。焦げたな、でもこれ。ちょっとね、焦げたところをしたんですけど。ちょっと中見ていきたいと思います。美味しそう。ちゃんと火も通ってる。結構やったからね。ちょっとね、甘いんちゃうんかな。うわー、めっちゃ美味しそう。今回はもう焦げないでうまくできた。わあ、めっちゃ美味しそう。いただきます。柔らかい。美味しい。あっさり。なんか山の方で音がしたんやけど。怖い怖い。怖い怖い。やだね。なんかこれしたら鬼のパンツみたいな。鬼は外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 。なんか白い。これをよいしょ。マグロ、たくあん、わさびで海苔をここに置いてね、海苔で大葉をちょっとさってここに出せるように。よいしょ。マグロ入れて、よいしょ。たくあん入れたら、よいしょ。このままこうやってどうやって巻くんかな。こうやってぐっと押さえて、ご飯ついた。ぐっとくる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 。これどうやってするんかな。まっすぐご飯が手についた。
こうこうやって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 、よし、ギュッギュッギュッ、よし、1個出来上がり。美味しいラーメンができますように。あちゃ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 。わあ、めっちゃなんかちょっと、はい、マルタイラーメンの完成。いただきます。めっちゃ美味しそう。早くしないと。ちゃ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 持てない。食べづらいね。うまっ。うまっ。これはちゃうめっちゃ美味しい。初めてやる。
蓋を閉めてもここだけ開けれるようになってるので、なんていうかな、薪ストーブとかの煙突を出したりとか、まあ自己責任ですが、薪ストーブも入れれるんじゃないでしょうか。工夫次第では。お水を入れる。で、このまま蓋を、よし、これで寝かせておきます。いい匂いがする。焼き豚がカチコチやったと。はい。中で温めてました。おー、すげえ。美味しそう。頑張ったんですけど、残念なことに火がつきませんでした。はい。ということで、無理やり着火剤をねじ込んで、もう一度、はい、頑張ります。目玉焼きを食べるまでは帰れない。というわけで完成しました。ここに目玉焼きを乗せたいので、スウェーデントーチ頑張ってなんとかついてほしいです。おー、危ない危ない。これで蓋をして、おーっと危ない。おっとっと危ない危ない危ない。感じで。いい感じに見えてきたね。よいしょ。おい。
ごいすごいすごい。どんなかな。ちゃんと焼けた。だいぶ焼けちゃったな。めっちゃ美味しそう。これでお醤油かけて、スウェーデントーチで焼いた目玉焼き。初めて。いただきます。ちょっとね、もうご飯先食べちゃったから間に合わなかったけど、なかなかちょっと火つけるの大変やったけど楽しかった。よいしょ。熱々やな。食べれるかな、一口で。これちょっと無理や。焼きたてやからな。では大好きな黄身の部分をいただきます。なんか香ばしいな。なんか家で作る、普通にフライパンで作る目玉焼きよりなんか香ばしい。めっちゃ美味しい。いつもの目玉焼き。このぐらいの硬くなったやつあんまり好きじゃないけど美味しい。めっちゃ美味しい。なんか香ばしい。